こうやって開催できて呼んでいただけたことにとても感謝いたします。聞いてくださってありがとうございます。静岡県東部で、フォルクローレを演奏するミルカミルカと申します。30分ほど、全部で6曲、今1曲やったからあと5曲ぐらい、演奏しますのでよろしくお願いします。お願いします。もう1曲飛ばしていきましょ速いテンポのやつやったら息切れちゃいましたね。久しぶりの演奏なんで平均年齢がかなり高いですからね。息切れます本当に。半分くらい年金もらってますから。それはない、それはない。
勢をもらおうと思ってちょっと一生懸命頑張りで元気な曲をやりました。で次にはフォルクローレで一番代表的な曲コンドルは飛んでいくなんですけども、コンドルは飛んでいくは、1980年代1970年代ぐらいに80年代増えちゃった70年ですよね、日本では世界でさあサイモンとガーファンクルサーモンじゃないよね、サイモンとガーファンクルさんが世界中に広めてくれた曲でこの曲を演奏したいと思います。みんな大丈夫。その次がね、コーヒールンバっていう曲もやりますからね。おー。
してる我々ミルカミルクを見たことある人、あーこんなにいた、ありがとうございます。13年経って知名度も少しずつ上がってますね。はい、今ねここステージ行ったらすごいいい匂いがしてくるんですよね。私の知ってるお店だとチキンケバブの人、スイカひまわりさんいらっしゃいますよね。あ、いた。あ、そう、チキンケバブ美味しいです。ピザの500も美味しいです。向こうの方のね、フィリピンのなんだっけな。みんな美味しいですね。そう食べながら飲みながらでいいので気楽に聞いてください。はい、そういうことです。買いに行っていただいて全然大丈夫です。大丈夫です。じゃあ次には私のちょっと歌うコーヒールンバ、コーヒールンバも日本で荻野目洋子さんが流行らせてくれた曲ですね。あ、西田さんも西田幸子さんも荻野目さんの前に、歌ってらっしゃって、それで私の世代では荻野目洋子さんがコーヒールンバを日本で流行らせてくれました。で、原曲名はモリエンドカフェ、コーヒー豆をひきながら、そんな意味ですかね。だそうです。ベネズエラの曲です。
のお客さんなんかノリが良くてとても嬉しいです。私たちでアマチュアバンドなので拍手とかこう乗ってくださると本当に嬉しくてありがとうございます。おひねりに匹敵するぐらい嬉しいでございます。ありがとうございます。次はどこだボリビアの国で、カルカスっていうロス・カルカスさんたちがグループで演奏しているんですけども、その人たちの曲をやります。ロス・カルカスさんたちは日本で言ったら、サザンオールスターズみたいにサザンさんみたいにもう長くベテランでやってる方々なんですけど、こういう南米の楽器を使って、やってるんですね。ちょっとだけ楽器紹介珍しいからしましょうか。メロディーちょっとだけ楽器紹介やってもいいですか。メロディーを吹くケーナです。コンドルとかで主旋律を吹いてくれてます。ケーナです。じゃあ次はサンポーニャっていう楽器を紹介します。風みたいな音がしますね。サンポーニャです。こんな長さが違う楽器ですね。次は大男が演奏してるチャラ違う大男がね演奏するとねチャラチャラした男が演奏するからチャランゴっていう楽器なんですけど、ちょっとベテランの方がご紹介いたします。今ご紹介いただいたチャランゴっていう楽器なんですけれども、これは南アメリカオリジナルの楽器ですね。コロンブスが、ラテンアメリカに来た頃に持ってきたのがギター。これはスペインの方からギターの原型を持ってきたんですが、それを見て、向こうの先住民が真似をして作ったと言われています。独特の音色でこのフォルクロレという、音楽に彩りを添えている、楽器ですね。この楽器元はですね、この部分に今は木なんですけども、向こうのアルマジロというですね、動物の甲羅を張っていたということです。それはもう今はもうやってないんですけれども、そういうのがあります。チャランゴです。演奏してもうまいけど喋らせてもうまいっていう。じゃあおちびちゃんどうぞ。最後です。これクラシックギターです。皆さんね一番この楽器の中ではこれはギターだと分かると思うんですけれど、実はこの中でですね一番高い楽器がこれです。全財産はたいて買いました。よろしくお願いします。あとこれチャスチャスっていうんですけれども、ヤギとかの爪でできています。でこちらの方はヤギは食べて、皮はボンボンに貼って、爪はちっちゃくにするということです。じゃああと2曲ぐらい演奏ですかね。元気な曲2曲やりますが、次はトゥナパピータという曲なんですけど、これは皆様にちょっと協力してもらいたい、一緒に参加してもらいたい曲でございます。途中でですね、ビビレバラティハーっていうこのハーがやるところがあるので、ハーが大事ですね。何回かあるので、このお兄さんがこう右手を準備したら一緒にハーってやってください。さあ一緒に音楽を楽しみます。お願いします。
está la flor de los sesos. También quiero ser el que destruye la paz de tu seno. Lluvia quiero ser cuando florezca la flor de los sesos. También quiero ser el que destruye la paz de tu seno. Y que en la mente hasta la verte viviré para ti. Mientras me quedo sin la comida, quiero ser para ti. Y que en la mente hasta la verte viviré para ti. Mientras me quedo sin la comida, quiero ser para ti.皆さんお付き合いありがとうございます。それではラストの曲になりました。寒くなかったですか？大丈夫ですか？そうね、みんなステップやってくれた人がいるから。あったまったかな。ありがとうございます。はい、次の曲も後半はね踊れますんで、皆さんね恥ずかしがらずにぜひぜひ踊ってください。ぴょんぴょん跳ねます私。テンポ歩くテンポ。Mis ilusiones, donde mueren mis ilusiones, miles de sellos, miles se mueren. Le daremos tiempo al tiempo, que nos irá que ceder. A ver si esto se muere, aunque no quiera la vida, si el divino amor. Me daré tus palabras con que matas mis ilusiones, donde mueren mis ilusiones, miles de sellos, miles se mueren. Le daremos tiempo al tiempo, que nos irá que ceder. A ver si esto se muere, aunque no quiera la vida, si el divino amor. Yo tenías para amarte, alegrías que entregarte, y caricias para
donde muere ilusiones, miles de sellos, miles se muere. Le daremos tiempo al tiempo, que nos irá que se dé. A ver si esto se muere, aunque no quiera la vida, si el yo tenía para amarte, alegrías que entregarte y caricias para amarte y mis manos para cuidarte. Yo tenía para darte.ありがとうございました。ミルカミルカでした。この後いろんな出演者の方々への演奏だったりダンスだったりあるので、そちらもみんなお楽しみくださいませ。ありがとうございました。あと一つ、個人的に私保護犬の、ボランティアをしてまして、そこで、医療費になるフリーマーケットやってますから、あちらのお買い物もよろしくどうぞお願いします。鏡の向こうね。はい、本当に皆さん聞いてくださって踊ってくださって手拍子もありがとうございました。アンコールという声がかすかに聞こえてきました。お時間大丈夫ですか？じゃあ、はい。聞こえなかったけどアンコールかかったみたいなんで。ありがとうございます。予定調和ということで。花祭りという曲は、手拍子でも皆さんこうやって乗っていただけると嬉しいです。これまた踊れますんでね、ぜひぜひ。ケイラさん、先頭立って踊ってください。よろしくお願いします。ディスタンスでね。